こんにちは、たくみクラフトと申します。今日はボスの CH1 スーパーコーラスのレビューをしてみたいと思います。じゃあ早速クリーントーン。オンにしてみます。全部12時の状態です。全部12時の状態だとかなりあっさりしたコーラスっていう感じですね。エフェクトレベルをちょっと上げてみま、マックスまで上げてみます。エフェクトレベルマックスにした状態でコーラスかかってるかなっていう感じですね。で、レート、揺れの、スピードですね。レートをちょっとゆっくりめにして、揺れの深さをちょっと上げてみる。こんな感じかな。こんな感じだと結構アルペジオとかに合うセッティングかなと思います。で、逆にレートを上げてデプスをちょっと下げてみるともっとあっさりした カッティングなんかに合う。カッティングなんかに合うのかなっていう感じですね。で、このペダルの特徴的なのはこの EQ っていうのがついていて、 EQ がロー寄りにしてみるとちょっと分かりやすいようにレートとデプスを上げてみて、ローにするとちょっと音が太い感じ。で、ハイにしてみるともっとシャープな感じっていう感じですかね。というか、まあかかりが派手、 EQ をハイにするとすごいかかりが派手になる。っていう感じ。この EQ の使いどころがね、結構ポイントかなとこのペダルは思いますね。で、これちょっと小話なんですけど、このボスの CH1 っていうのは2種類存在していて、実は初期の頃は中がアナログ回路で、後期はデジタル回路っていうすごい珍しい機種で、アナログとデジタルでも全然違うのに同じ型番で出してしまうというところがまあすごいなっていうところなんですけど、ちょっと僕音確かめて比べてみたことがないので、いつか比べてみたいなっていう感じではあるんですけど、どうなんでしょう、音違う。でもまあデジタルで、要するにそのアナログの元々のアナログのやつをシミュレートして出したっていうことだと思うんですけど、中のね、その後ろのラベルの色が違うっていうところであるんですけど、灰色が、現行の灰色がデジタルで、古い青いラベルなのがアナログかな。まあいつかちょっと詳しく調べてみたいですね。では今日はこの辺で終わろうと思います。ボスのスーパーコーラスのレビューでした。よろしければチャンネル登録やインスタグラム、ツイッターのフォローお願いします。以上、たくみクラフトでした。